これはね、今が一番美味しい時ですよ。はい、小原、お前様。さあ、何しましょう。これは何という魚ですか？ああ、これはヒラメです。これも美味しいですよ。じゃあ、私はこれ。はい、ヒラメ。これも今日のは美味しいですよ。はい、ヒラメ、お待ちどおさま。さあ、安藤さん、何しましょう。何しようかな。あ、安藤さん、ちょっと待ってください。ちょっとこれを食べてみてください。これ何という魚ですか？まあいいからいいから、ちょっと食べてみてください。あ、どれどれ。どうです？うん、うまい。そうでしょう、うん、私も食べたい。私も。どうぞどうぞ。どれどれ。本当美味しい。そうでしょう。これ何ていう魚ですか？あ、この魚ですよ。その魚ですか。何という魚ですか？あ、これは石垣鯛です。ああ、これは石垣鯛ですか。いや、これはうまい。あの、すみません。それは何ていう魚ですか？あ、これですか？あ、それじゃなくて下の方にいる。あ、これですか？そうです。これはね、これは魚じゃなくて貝ですよ。え？貝ですか？何という貝ですか？これはミル貝です。ああ、ミル貝ですか。これ美味しいですよ。あ、いかがですか？私は結構です。あ、どうですか？結構です。じゃあ、安藤さん。あ、結構です。This is a useful expression, isn't it? You can also use it to ask the names of places, as we'll see now.いい眺めですな。おお、すいませんが、あれは何というお寺ですか？どのお寺ですか？あのお寺ですよ、あのお寺。ああ、あれは浅草寺です。おお、あれが浅草寺ですか。お、これは何という山ですか？これは筑波山です。ほうほう。お、じゃあこれは何というビルですか？あ、これはリバーサイドビルです。おお。じゃあこれは公園ですよ。おお、何という公園ですか？隅田公園です。はは。あ、でこれは何という川ですか？いや、すいませんが、これは何という川ですか？隅田川です。ああ、隅田川。ははは。お、じゃあ、あの橋は何という橋ですか？あの橋、あの橋は何という橋ですか？ Well, however useful this expression may be, it's not good to use it too much, is it?
山。何という山。何という山ですか。筑波山です。お寺。何というお寺。何というお寺ですか。浅草寺です。川。何という川。何という川ですか。隅田川です。This expression also has its place in asking and giving directions. すいません。はい、何でしょう。この辺に銀行ありますか。銀行ですか。え。This man just asked me if there's a bank around here. But, excuse me. He asked me if there's a bank around here. But there are three banks in this area.There's one over there, and one over there. I wonder which one he's thinking of. In this kind of case, this expression is quite useful. Bank is 銀行 in Japanese. なんという銀行ですか？丸星銀行という銀行なんですが。丸星銀行ですか。丸星銀行はあそこです。はい、どうもありがとうございました。どういたしまして。はい、毎度ありがとうございます。地沢でございます。小金産業の小柳ですけど、ミックスピザの第一つ大至急でお願いしたいんですけど。大至急ですね。はい、かしこまりました。ところでお客様は。はい、角に銀行。はい、何という銀行ですか。銀行は三つ星銀行。その三つ星銀行の角を曲がって三つ目のビルなんですが。三つ目のビルですね。はい、それで何というビルですか。丸山ビル。はい、で何という会社ですか。小金産業。小金産業の小柳です。小金産業の小柳様。はい、大至急ですね。はい、かしこまりました。すぐにお届けいたします。はい、どうもありがとうございました。ミックスのない一つ。はい。ただいま。安藤さん、次これミックスの第一つ大至急お届けです。はい、ミックスの第お届け。はい、お届け先は小金産業の小柳様。三つ星銀行の角を左に曲がって三つ目の丸山ビル。大至急お願いします。はい、大至急。了解。安藤さん、これ毎度ありがとうございます。ピザーラでございます。もしもし、安藤です。何という銀行の角を曲がるんですか。安藤さん、いいですか。よく聞いてくださいよ。三つ星銀行の角を曲がって。三つ星銀行。はい、わかりました。どうも。もしもし、安藤さん。安藤さん、切れちゃったよ。しょうがないな。